さんこんばんは、武井絵里です。ありがとうございます。すごいですね、今日1000人以上の方が、この映画をいち早く、見に来てくださって、本当に嬉しい気持ちでいっぱいです。クローバーという原作、皆さん読んでましたか？あ、まちまちですね。可愛くて、おかしくて、切なくて、大人っぽいストーリーの映画が出来上がったと思いますので、今日はぜひ楽しんでいってください。ありがとうございます。武井さんどうもありがとうございます。楽しかったですけど、でも柘植さんはすごい優しさのある人なので、そこを知ってるからこそ柘植さんのことを追いかけていくんだろうなと思いますけど、私は自分で乾かしちゃうから。やってくれたらまあ助かるけど、恥ずかしくなっちゃいますね。はい、まだ公開は先ですが、こうやって一足先に皆さんに見ていただけるということで、緊張と嬉しさと半々ぐらいなんですけど、恋愛って忙しいんだけど、すごく充実感があって、やっぱりいいものだなと改めて感じました。楽しんで見ていただければいいなと思います。よかったら、口コミお願いします。本当にありがとうございました。